はいはい、始まりました。本日なんですけど、今日はミニマリストからこのお話、ミニマリストの悲しい時、このお話をしていきますよ。ミニマリスト的に街に出て悲しいなと思うこと、ミニマリスト的に持ち物に対して悲しいと思うこと、その辺のお話をたっぷりしていきます。皆さんにも共感してもらえるかな。同じだと嬉しいな。それでは早速始めていきます。レッツ悲しい時どうぞ。はい、早速始めていきます。やっちゃいます。いくよ。ミニマリストの悲しい時、まずは服がはちゃめちゃな数並べられて売られていることです。はい、こちら服屋さんで服がブワーっと並んでいる時、スポーツショップでアディダス、ナイキ、プーマ、アディダス2回言ったズーン、すいません。服がたくさん並べられている時、そもそも置きすぎじゃない？出るの？最後売れなかったら捨てられちゃうの？どこかの倉庫に入れられていて、ネットショッピングの方で浮遊しているの？どうなってんの？あの子たちは切り刻まれているの？それを日本、いや世界、それを何年やってるの？どんだけあんの？あんなにブワーっと服が並べられていて売られていて、作りすぎじゃない？後々その服たちがどうなるかを考えると、悲しくてこのように涙が止まりません。全然泣いてないよね。いけん、すいません。何回も言うけど作りすぎじゃない？まあわからないかもしれないけど、本当に売れる可能性あると思ったの？全部売り切れる可能性あると思ったの？8割余ってない？このデザインで売れると思ったの？そういうこと言うね。すいません。ミニマリスト男として散々有り余る量は買わなくていいんじゃない？そうやって言ってきたけど、結局買われないで余っていたら、それももう同じことじゃない？買って一瞬でも着られた服の方がまだマシじゃない？綺麗な状態で切り刻まれたり燃やされたりする方が最悪じゃない？なんでその処分方法だと思ってるの？わかんないけど。服大好き好きミニマリストとしては本当に心が痛い。胸が痛いよ。服じゃなくても雑貨とかもそうだけど、本当に売れると思ってるの？すごい量置いてあると人は買いたくなるみたいな、そういう心理もあるのかもしれないけど、それにしてもすごくない？皆さんはそういうこと思わないですか？最初から作りすぎなければ無駄が出なくない？作りすぎちゃうから地球規模で見たら結局無駄が出てるじゃん。規模が大きい話だな。服もそんなに多すぎなくていいかな。本当に気に入った服だけを買う、買いすぎることがない世界になっていけば、本格的に売れなくなってきたらそんなに作らないと思うから、今の時代だと売れなくて余ったものも捨ててしまったとしても利益は出るのかもしれない。でもそうじゃなくて作る量を適度にする、そんな時代が来たらいいなと思ってしまいます。皆さんは考えたことはありませんか？今度一瞬考えてみましょう。そうしたらね、このように涙が出ると思います。全然出てないやないけい。そんな簡単に出るもんじゃない。はーい、次。はい、ミニマリストの悲しい時、次はリサイクルショップ潰れすぎで、それお前んとこだけやないけい。そうですか？もしかしたらこれはうちの周りだけの話かもしれませんが、皆さんのところはどうですか？リサイクルショップが潰れすぎているんです。すっごい潰れてんの、びっくりするぐらい。むしろもともとありすぎたんじゃないかぐらい潰れている。多分コロナ禍で売りに行く人が増えたりしたんでしょうね。そういう時ありましたもんね。それは良き。リサイクルショップで売ってその場で買うことはない。減らしているから買わない。まあそれもいいことでしょう。良き。だけどそういう人があまりにも多すぎて、買い取り拒否なんてことはなかなかできないから、お金が出て行きすぎて店が潰れてしまった。買い取りの作業が忙しいから人を雇う。それも人件費がかかる。潰れちゃってるよ。これはうちの周りだけの現象ですか？まあコロナ関係なく潰れていっていた感覚はありましたけど、リサイクルショップにいらなくなったもの、使わなくなったものを売りに行くのは素晴らしい。多分僕の絵違うよ。すいません。でも仮に全国的にリサイクルショップが潰れていたとして、今後起こり得ることとして、手放したいんだけどリサイクルショップが少なくなっている、その分買い取りが混んでしまって査定時間が長くなる、それならめんどくさい、行かない、捨てるとかはもったいないから持っておこう、そうなったらおうちパンパン、ゴミ屋敷の完成。はい、これですね。これが怖い。リサイクルショップ潰れすぎは悲しすぎ。このように涙が出ちゃいます。だから全然出てないよ。よだれは出てるけどね。出てないよ。買い取り拒否してるリサイクルショップなんてないもんね。ただのショップじゃん。小さい子供がいる主婦の友達から聞いたんですけど、友達から子供服をいろいろもらうんだって。もう大きくなって着られないからたくさんもらうんだって。その時におまるもあげるって言われたんだって。おまるはいらない、おまるは困る。まあいろいろもらった手前、断れなくてもらったみたいなんですけど、もらったんかい。
もらうなっていう話、完全に押し付けられてるよね。てかこの話何の話？とにかく困るは困るじゃなくて、リサイクルショップが少なくなって悲しいけど、もちろんやっているところもあるので、まずは片付けをして売りに行くものをまとめておく。そして計画的にタイミングを見て売りに行くのがベストですね。家に溜め込むことだけは気をつけましょう。ほーい、次。はい、次、ミニマリストの悲しい時。次は、使っていないものをたくさん持ち続けても気にしなすぎです。はい、こちら。普通の感覚だと使わないものを持っていてもマイナスではないよね、別に何の問題もないよねと思うかもしれませんけど、ミニマリストからしたら、無駄なものを持ちすぎていたら、持ち続けていたら、それはマイナス、大マイナスです。大マイナスってなんだ。使っていないものを、今後使うことがないものを持ち続けているということは、どうしても家の中を圧迫したり、収納の中を圧迫してしまう。それはとってもマイナスなことだと思います。家や収納の気持ちを考えると本当に悲しくなります。すごいところに感情移入。悲しいっていうテーマだから移入するしかないよね。本来収納力があって、取り出しやすい使いやすい収納なのに、言い換えると物置になってしまっている。収納イコール物置かもしれませんが、収納はあえて出しておかないものをしまっておいて、すぐ取り出せる場所であってほしい。物を詰めるだけ詰めて封印みたいにしておく場所じゃないと思うんです。物置じゃないよ。家だって使わないものを処分していけば、いろいろなところにスペースができてすっきりしまえるのに、表に収納棚を置いてわざわざ部屋を狭くしている。家だって部屋だって収納だって辛いよ。このように涙が出ちゃう。だから出てないよ。よだれは出てないよ。とにかく感情移入すれば、家だって収納だって辛いと思います。整理整頓して片付けて使ってもらえればもっと魅力的なのに、荷物を押し込められて封印ってされてさ、自分の魅力を最大限に発揮させてもらえてないと思うんです。もっとやれると思ってるよ。あなたならどうですか？今まで一生懸命ピアノを頑張ってきたのに、発表会でバイオリンを渡されたらどういう気分ですか？それで見ている人から下手くそ、そうやって言われたらどうですか？いや違うんですってなりません？パフォーマンスを発揮させてもらえてないんですよ。なんですね。すいません。とにかくあなたの家は使い勝手がよく、広々使えるはず。必ずと言っていいほど今の持ち物の中に見直す点があるはず。早めに見直せば見直すほど、早く気持ちよく生活ができ、その積み重ねで今よりもっともっと人生も幸せになるはず。きっと片付けた後、なんでこの状態に早くしなかったんだろう、今まで狭かったな、使い勝手悪かったなと思うはずです。確実に満足できるはず。ぜひ持ち物を見直していきましょう。あ、わかりましたか。反応ゼロ。はい、わかりました。あなたには中古のおまるを送ります。おまるは困る。てか持ってないよ。はい、これでおしまい。はい、いかがだったでしょうか。今日はミニマリストの悲しい時、今日の動画が参考になったよ、共感できたよと少しでも思っていただけたら、グッドボタンで教えてください。チャンネル登録もよろしくお願いします。はい、それでは本日は以上です。また会いましょう。あれ、あそこのリサイクルショップも潰れてる。